皆さん、こんにちは。八重と申します。グロッシーボックスとプラナスボックス11月分の開封動画です。早速まずはグロッシーボックスから開けていきたいと思うのですが、前々月からですね、チークとファンデーションをゲットできたので、今月もメイクアップ商品がありますようにお願いします。グロッシーボックス11月のテーマは魔法をかけて。カードの裏面にフレグランスが入っているようなことが書いてあったので、どんな香りでしょうか。オープン。おお、ご無沙汰なのがありますでは1品目はフレグランスからいっちゃいましょうか。ランバンエクラドゥアルページュ。普通細長いサンプラーよくあると思うんですけれども、いいですね。これミニチュアボトル、結構透明感がある香りで使いやすいんじゃないかなと思います。フローラルなので、あんまりちょっと奥つけると失敗しやすそうっていう感じなのと、蓋の裏に液が結構溜まってたので、開けた瞬間に奥出ちゃって、もう早速匂いに酔いそうな人間が約1名ここにいます2品目がこちら、ナオベイのモイスチャーライジングクリーム。こちらはこんなに大きめでいただいたんですが、化粧下地に使えるということで、もうこの大きさは嬉しいですよね。なんかみずみずしい感じ。しっとりしてきた。ちなみにオーガニック国際認証のエコサートを取得している商品になります。3品目はオムニサンスのカレストゥプランタン。グロッシーボックスさんは2ヶ月連続でハンドクリームを届けられても使い切れませんって言いたいんですけど、オムニサンスは香りがすごくいいので、もういいです。喜んで受け取ります癒される。ほんとこのホワイトティーが本当にいい香り大好きです、この匂い。4品目はなんとメイクアップ商品です。完璧コスメの香りジューシーリップグロス。今ちょうどこちら塗ってきたんですけれども、この商品は300円ぐらいで売っているドラッグストアコスメだと思うんですが、300円にしては表面的な潤いですけどちゃんとありますし、色はここまで強くは出ないんですけれども、バッグにポイって入れておく分にはすごい気軽に使える商品だなと思いました。ただ塗った直後だけ強くですね、香り付き消しゴムのような匂いがするので、ちょっと好き嫌いはその使った人次第かなと思いました。グロッシーボックス最後の商品はこちら、顔つぼさんのホンサムの力モイスチャー基本ケアセット。顔つぼさんのこのパウチに入ったタイプのサンプルですね。多分5、6回目なんですけど、忘れた頃にまた来たので、開けた瞬間のリアクションはもうこの商品に対してのものです今回はですね、なんと2パックありますありがとうございます。
グロッシーボックスは3ヶ月連続でメイクアップ商品が入ってました。さあプラナスボックスはどうでしょうか。開けてみます。今月もなんかパンパンに入ってる感じがしますね。オープン。わあ、すごいいっぱい入ってる感じ。プラナスボックス1品目は何でしょうね。これアビーロのオリーブモイスチャーローションと天草オリーブディープエッセンスのトライアルセットです。これ覚えてます。私が YouTube の、グロッシーボックスの方の開封を初めて行った時に入っていたものと同じだと思います。この緑のパッケージでこっち特によく覚えてたんですが、グロッシーボックスとプラナスボックスがとうとう被る時が来たんだなっていう感じですね。以前使用した時はこちらのローションの肌への吸収がすごいぐんぐん吸い込む感じでよく覚えてます。こちらがですね、美容液の方もこういうパックでグロッシーボックスの時は来たので、結構使いにくかった部分があるので、今回はボトルということで、アビーロのおすすめの化粧水の後に美容液、さらに化粧水をつけるサンドイッチケアっていうのがあるので、また試してみたいと思います。プラナスボックス2品目はブルーメバランシングビューティーオイルになります。肌なじみがいい。すごいいいですねこれ。こちらの説明の方をですね読んだんですが、美容液としても使える、オイルパックにも使える、クレンジングにも使える、マッサージにも使える、ハンドケアにも使える、ヘアケアにも使える。あとはですね、驚きの部分がファンデーションにプラスしてツヤ肌になれる。これもう3ミリですか？もう画像だとすごい小ささがわかると思うんですけど、もっと試したいです香りもですねすごいリラックスできるので、もうしつこくないし、これは嬉しいですね。もう嬉しいとしか言いようがないですね。もっと欲しかった続いてプラナスボックス3品目はドクター K のスキンケアセットになります。セットの内容は化粧水が1点、美容オイルが3パック、乳液が3パック、クリームが2パック、日焼け止め化粧下地が2パックというフルセットになります。気になるのがですね、こちら見えますか？アットコスメでナンバーワンを獲得しているということで、私これ知らなかったです。どうやらですね、ビタミン C 研究のパイオニア青山皮膚科クリニックの院長亀山医師と共同開発したスキンケアブランドドクター K ということで、ビタミンでケアをしていくという商品なんですが、これなかなかお値段がすごいです。なので、フルセットを試せてとってもいい機会だなと思います。プラナスボックス4品目、今回も箱がパンパンだった理由が分かりました。こちらです。すべてが新しい椿、ツヤがよみがえる、新技術毛髪メラニンホール補修成分配合、フルセットが入ってました。こちらは、外出先の方で消費していこうと思います。
プラマスボックス最後の品はなんとメイクアップ商品になります。お祈りした甲斐があったんでしょうかダソダのセパレート&カールマスカラになります。おー、これ1個で1500円ということで、もうプラマスボックス1箱分の金額になるわけですね。開けちゃいます。はい、もちろん現品サイズでした。こんな感じです。マスカラはですね、やっぱり自然にセパレートするタイプいいですよね。自然に見えて、でもちろんウォータープルーフ処方がされているということで、もう普通に大活躍するんじゃないでしょうか。大変ありがたいです。はい、というわけで開封が終わりました。皆さんはグロッシーボックスとプラナスボックス、どちらのボックスの方が魅力的に感じたでしょうか。私はですね、今月は香りのいいものも入ってましたし、アットコスメナンバーワンのものも入ってましたし、メイクアップ商品がグロス、下地、マスカラ入っていたので、この11月分のボックスはかなり自分的には良かったかなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いできるその日まで楽しい毎日になりますように。それではまた。バイ。